はい、はじめまして、こんにちは。今回はですね、スマホゲームの、神獣伝説というアプリをやっていきたいと思います。今回ですね、初見でやっていきたいと思うんですけれども、ちょっとですね、キャラクターはこんな感じで作成しております。このゲームですね、結構キャラメイクが、売りの一つになっていまして、こういった獣の姿ですね、これも狐っぽいような容姿なんですけれども、獣姿だとか、あとはですね、昆虫だったり、クラゲみたいな、姿のですね、キャラクターも、いろいろと作ることができるようになっております。普通の人間の姿でもですね、キャラメイクすることができるので、自分に合ったというか、自分が好きな外観でですね、いろんな冒険ができるようなゲームとなっているようです。それでは早速始めていきましょう。まず生まれるところを選べるんですね。ここにしようかな。適当に、じゃあ山、この西山ですかね、西山、西の山に、最初、入りたいと思います。先ほどですね、操作を慣れる、ためと、あとはちょっと音量調整ですね、少しだけ、別のキャラクターですね、始めてみたんですけれども、結構好きなところにですね、最初、ドロップというか、生まれることができるみたいですね。ちょっとやっていきましょう。いきなり宇宙から飛んできたのか。もうすでにこれ、ちょっと待って、すでにこれ、自分が降り立つところを選べるような感じなのか。なんかでっかい獣いる。ちょっとこっちやばいんじゃないの。川の近くとか、結構初心者とかにいいのかなと思ったんですけど、意外と敵というか、がいましたね。これ、ちょっと待って。なんかもう、ストーリーの、あれかな。メインストーリー、背負う使命ですね。やっと来たわね、と、女の人が言っておりますね。疑う。ここはどこですか？ここは、大航海、天地、海、島、の時にできた最初の世界よ。君は？私はこの世界であなたを教え、ちょっと読めなかったですけど、教えていってくれる、ナビゲーターみたいなキャラクターみたいですね。なんか、金包ちゃんって読むんですかね。つづみちゃんって読めばいいのかな。で、贈り物を受け取りましょう。この世界であなたを教え導くものよ。つづみちゃん？太鼓ちゃん？って呼んで。出発前にカバンを調べてみて、そこには冒険を始めるのに必要な物資が入ってるわ。ありがとう。まだよくわかってないし不安。心配しないで。買い物を受け取りましょう。はい。包みを開けて、謎の少女からもらった、パックの中に、何が入ってるか確認しましょうということです。かなりですね、漢字が難しいですね。これは？これがだから、あれか、箱か。はい、もらった箱ですね。なんか防寒着とか入ってたみたいですけど、これは服、破損してますね。でもないよりはマシの、服なんですかね。ちょっと装備しておきますか。あとは、キメラランドの秘密。
謎の人物の著作物キメラランドの、知識や技術が書かれているということで、これは、プレイ中わからないことはいつでも手引きから、確認や検索を行います。手引きは機能メニュー画面にありますということです。まあ、チュートリアルの、後から見れるような、アイテムなんですかね。はい、防寒着が、入手できました。で、防寒着を装備するというのが次のクエストだったみたいですね。で、次は武器の解説ですね。大航海では怪獣が横行しているの、武器の中から自分に合うものをまず探してよく見てね。はい、武器には近接、遠距離、技能などがあるの。武器装備をクイックに操作すれば素早く武器を切り替えて戦えるわ。物事には長所と短所がある。うまく使い分ければ天下無敵になれるかも、ということらしいです。いきなり喋り出してくれてありがたいんですけれども、なるほど、結構いろんな武器があって、これか、これがチュートリアルですね。で、これがボウガン。なるほど、剣とボウガンと、これなんだろう、これちょっとわかんないな。これなんか投げる武器なのかな。まあ、ボウガンは結構弓とか必要っぽいですけど、矢か、矢が必要っぽいですけど、剣なら多分、いくらでも攻撃できそうですよね。で、ここら辺にいるのが、まあ、モンスターというか、先ほどの言っていた敵ですかね。これは、あ、なるほど、こういうの採取できるんですね。なんか湧いたな、これ。あ、これなんか倒せそうだな、ちょっと戦ってみるか。撫でる、あんまり倒さない方がいいのかな。タヌキですかね、マダラダヌキ。撫でてみましょう。お、なんか喜んでますね。掴んで投げた。へえ、何、こうやってペットみたいなのも飼うことできるのかな。まあ、なんかペットにするようなアイテムとかもあるのかな。これなんだろう、ん、ちょっとチュートリアルで後々出てくるのかな。まあ、ちょっと、他のやつ読んでいきましょう。メールか。メールはちょっと後で読んでこう。で、次はどこ行けばいいのかな？よいしょ。イベント。特にこれでもう、メインストーリーの話の方は、一旦、終わりなのかな？これはチャットか。なるほど。結構中国語が多いですね。日本人でやってる人少ないのかな。うん、最終レベルが上がりましたね。あとさっきのタヌキ、なんか適当にいろいろと採集してくれてるのかな。ん？タヌキペットにできたのかな。なんか上に72メートルとかっていうのが出てますけど。で、これは鹿か。すごいかっこいい鹿ですね。一応、このぐらいだと結構温厚なのかな？善良って書いてありますね。これは？散らばった木の枝。木の枝っていうか、丸太じゃないですかね。なるほど。レベルアップしましたね。よいしょ。で、左上のアイコン？生活スキル。あ、なるほど。採集とか伐採っていうのをレベル上げると、そのスキルを、取ることができるみたいですね。なんか、すげえいろんなスキルあるな。スキルポイント、まあ取ってみるか。はい、基礎採集のレベル上げちゃいましたね。
あとは伐採とか、探索スキル、いろんなスキルがありますね。これはかなりやり込み度が高い感じですね。あとはここのなんかお金みたいな、茶色い丸いようなの、これがお金なんですかね。これを使ってスキルを覚えていくような感じですかね。あとは適当に進んでいくしかないのかな。これは満腹度とかはあるのかな。キャラクター、自分のこれか、あ、間違えた、地図か。これがキャラクターで、今満腹度が、あ、やっぱりありますね。900で840になってますね。これは勝手に下がっていっちゃうのかな。活力とか集中、呼吸、体勢、いろんなパラメータがあるな。あとはこれ当然なんか家とかも作れるんですよね、きっと。まあ、家作るためには多分こういう木とか伐採していかないと、その家を作るような部材、素材ですかね、っていうのも手に入らないと思うので、ちょっと最初はこういった伐採とかをメインにやっていこうと思います。まあ、武器もねあるんで、敵も結構弱めの敵なんかは狩れるんじゃないかなっていう気がするんですけどね。全然やり始めたばっかりで、あんまりチュートリアルなんかもないので何していいかわからないんですけど、まあ、この手のゲームはだいたいこんな感じですかね。で、インベントリはこれか。ここで開いて、家、これは枝、あ、枝が今持ってるものか、石と寄生草、これは、あ、ここら辺とか食べると、満腹度が増えるようなやつですね。あとはここにセットされているのも、あ、これなんだろう、これは焼肉持ってるみたいですね。満腹度180を回復するな。なるほど、これ最初に支給されると結構ありがたいですね。で、破壊土、破損、工場攻撃、人んちの家を壊したりするのにこういったアイテム、武器を使うと良さそうですね。まあ、そんなことはあんましないと思うんですけど。あとはこの今食べてしまったこういうリンゴとかですね。あ、間違えた、また食べちゃった。あ、持ってるか。これをペットとかにあげると、仲間にできたりできるするのかな。ペットっていうか、そういう仲間にできそうな動物とかにですねあげるといいのかもしれないですね。よいしょ。どうやって作るのかな、そういう家の素材というか木の壁とか。これは変形、何これ。まあ、ちょっと受け取っときましょう。家、材料、図面、ちょっとしばらく探索してみますか。伐採しながら探索とか。これ人んちかな。へえ、こんな感じの家も作れるみたいですね。あんまりなんか近づくと
これ PVP とかできるんかな？ん？家じゃない？なんだろうこれ。白鳳？薄鳳？なるほど。よいしょ。あ、間違えた。あれ？よいしょ。あ、ちょっと待って。しゃがんじゃうな。よいしょ。これ登れないのかな？よいしょ。あ、登った。ん？あ、これで、あ、へえ。なんか弾も撃てるのか。弾これ何発入ってるんだ？これで、なんかでっかい敵とかに攻撃すると、大ダメージとか与えられるんですかね。ラウス砲なのかな？で、全然、あれですね。ん？トカゲ？百年トカゲ？あそこにいるでっかいのが、なんか強そうですね。あれは近づいたら、やられそうなやつですね。化石。なんだろう。あ、鳥だ。鳥か？ウサギか？ウサギのことを、こう呼ぶのかな。跳ねる飛び。鳥。羽鳥。あんま近づかない方がいいのかな。これなんだろう。なんか機械っぽい。よいしょ。三階一号。寄付。ほう。なんかこれもクエストなのかな。あとはこれはなんだろう。石かな。銅鉱石。あ、銅か。へえ。これで銅なんかも手に入るみたいですね。ん？バレた。なんか戦ってんのかな？あ、なんか戦ってそうですね。人が、ちょっと見えますね。へえ。ちょっと見に行ってみるか。邪魔しない程度に。見に行ってみますか。すげえ、なんか、爆炎が。これは、あ、レベル上がっちゃった。はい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 。ん？どこ行った？そこか。一人で戦ってるわけじゃないのかな。いや、これ死にそうじゃないか？なんか、名前の下に HP ゲージ出ましたけど、かなりやばそうですね。へえ。よいしょ。あ、でも何人かいますね。何人かいるし、これなんだろう。恐竜みたいなの、仲間にしてんのかな。これは？これは敵か。へえ。なんだ？払ってついて、なんか言ってますね。なんか技でもやってたのかな？まだ戦ってんのかな？なんかエリアボスっていうか、レイドボスみたいなやつなんですかね？この、これは。なんか村長とかって言いましたけど、今。へぇ。なんか爆弾というか、飛ばしてますけど、あ、これやばいな。あんまり近づかないでこう。爪。あ、怒った。敵とかこんな、あー危ねえ。こんな激しい攻撃してくるんですね。しかも、攻撃する、あ、倒れた。へえ。攻撃する場所によって、その、こうやって、倒れたりとか、ひるんだりとかするんですかね。あと V 破壊みたいなのもあったりするのかな。なんかたくさんいるな。なるほど。ちょっと邪魔しちゃ申し訳ないんで戻りますか。なんか夜になってきたな。で
それはさておき、ちょっとですね、家建ててみたいんですけど、どうやって素材作るのかな。あ、すごい夕日が綺麗ですね。家だから多分、あ、間違えた。あれ？破壊できないな。あの木とかたくさん狩れば木材とかで作れるのかなって思うんですけど、そもそもそのなんだろう、家の床とかあの壁とかを作るためになんかこう作業場みたいなのが必要なのかな、それともただ単純にクラフトができるのかな。あとはなんだろう、生活器上がってな、マジだ。ちょっとお腹空いてそうから食べとくか。これは食べるのはこれかな、違うな、これなんだ、あ、これで食べれるのか。クラフト、クラフト、建築？建築ってあれば建築できるのかな。ちょっと開けたところ行ってやってみますか。さっきのやつがレイドボスだとしたらまた同じようなところには開くんですよね、きっと。なので少し離れたところに、あとは菜園なんかもできるとすると、あの水の近くとかにあった方がおそらくいいですよね。ちょっとそこに川があるのでその近くに建ててみますか。この木材の量で足りるのかな。あ、なんかあれも人工物というか、あれ誰か建ててる家なのかな。あんまりこう変な人の近くに建てちゃうと壊されたりとか襲撃されたりとかしそうで怖いんですけど、まあそれはそれとしてやってみますか。水かさとか増えたり減ったりするのかな。ちょっとここら辺でやってみますかね。建築レベル1でできますよと。まだダメなの？どうやらですね、ちょっと調べてみたら、この青銅霊地という、この霊気をですね、置くことによって家の建設ができるようになるみたいですね。チュートリアル見ないとちょっと分かんなかったんですけど、使用すると地面に青銅霊地を配置でき、測定を保存できる家のコアとしても使える、複数置いても意味がないため一つで足りると。なるほど、家は1個しか持てないっていうことなんですかね。これはじゃあちょっと作ってみますか。作成、制作、なるほど、これでアイテムのこれを設置してよいしょ、あれ、あ、ちょっと待って、はい、こうか、はい、なるほど、これで家レベルが上がって構造物ですね、建造物を、作っていくことができるみたいですね。測定、はい、測定、ないない、あ、違うな、またリンゴ食べちゃったな、まあいいか。これでこれじゃないな、これか、これで建築合成で建設？違うのかな？あ、こうか。制作。
建設土壌構造ダメだな。床を、あ、基板か、これか、基板建設コア有効化すると鍛造台地で基板建設コアを製作できる。畑、なんかこれもいろいろと徐々にですねやっていかないといろんなものが作れないんですかね。で、そもそもその家の基礎というか床とか壁とかどうやってやるんだろう。ここら辺強度が上昇開発か有効、あ、これ有効化せばいいのかな。建築モード基礎が解放され、建築値が 15ポイント増加する。あ、これで建設化できるようになるのかな。あ、伝達箱、ここら辺はちょっと置いといて、あ、なるほど、これ一番上の段がレベル1で、この建設を有効化していくとその、下の方がですねどんどん作れるようになっていくみたいですね。だからとりあえずこれでいいのかな。これで建築基礎、あ、へえ、こうやってやるんだ。高基礎、とりあえず木の家にしますか。よいしょ。ん？なんか高くねえか？ちょっと待って。低い、こっちか。これでつなげていけばいいのかな？なるほど。これ、あ、枝を5個使ってますね。よいしょ、このぐらいにしておいて、壁かな、壁、四角壁、なるほど、よいしょ、扉とかあんのかな。とりあえず3方向埋めてあげて、扉はないのか。モード、建築、改装、あとでこれの種類とかも変えられるんですかね。階段か、これ階段いらなそうな感じだよな。普通に入っていける。なんかお腹空いてる？あ、寒いのか、これ。もしかして。これで、あ、これか。扉。格子戸。面白いな。扉の枠。枝の数足りなくなっちゃった。ちょっと枝切ってくるか。これ寒いの？よいしょ。戻って。ん？寒いわけじゃないのか。さっきの状態だと、なんかあんなような、お腹抱えるような感じになるんですかね。あ、ちゃんと、家がどこかっていうのが分かるようになるんですね。よいしょ。あれ？よいしょ。
お腹空いてんのかな、うん、そうでもなかったな。ちょっと木をもうちょっと刈っていきますか。よいしょ。結構この伐採の熟練度上がるとこの枝というか木を切り倒す速度も上がったりするのかな。わあ、これ面白いですね。いや、ほんとこの手のゲームって気づいたらすごい時間があっという間に経過しちゃいますよね。まあ、ちょっとこれで、はい、あ、レベル上がったな。家の方完成というか、まあ、壁と、扉ですね、の方をつけて、まあ、家っぽくしたら、あとですね、ちょっと敵と戦ってみて、で、今回は、ちょっと一旦ですね、終わりにしたいと思います。すごいなんか、途中まで切られてる木がたくさんあるな。誰か人がいるのか？このぐらいあればいけるだろう。ダッシュとかできるのかな？あ、これ押してればダッシュになるのか。これダッシュするとお腹空いたりするのかな？あ、なんか明るくなってきましたね。よいしょ。壁、でまず木の扉の枠を立てて、で扉、木の扉でいいか。よいしょ。あとは壁かな。これでちょっと家っぽくなりましたね。なるほどなるほど。基礎、あ、支柱とかも建てられるのか。まあ、これで支柱とかも建てながら家をどんどん大きくすることができそうですけどね。合板、屋根とかもできるのかな。まあ、これで階段で上の方に登っていったりとか。よいしょ。これで、回転どうやるんだ？変換？これこっち方向にしかできないのか？こう、こっちは？こっちはできないの？あれ？あ、変換って、ちょっと待って。なるほど。視点、あ、うん？どういった？これで視点を変えていろいろ作れるのか。これで向こう側に、こっち側に登りたいんだけどな。まあいいか。ちょっと一旦家はこんな感じで、またちょっとですね、かっこよく、しておきたいと思います。よいしょ。これで、よいしょ。さて、何か倒せそうな敵いるかな？あれは強いのかな？ 18。勝てるかな？ちょっと戦ってみますか。よいしょ。かなり寝ていたので、あ、すごいダウン取った。かなり最初マウント取れてよかったですね。ん？どこ行った？あ、逃げた？見た。待て待て、よいしょ。ん？
消えた、開いた。なんかラグいな。こんな NPC でもこんなにラグいのか。あと魔法撃ってきたのか。よいしょ。あ、捕獲できるって。捕獲どうやって捕獲するの。捕獲捕獲捕獲。あ、技使っちゃった。あ、倒しちゃった。まあいいか。敵の体力が、減ってくると捕獲できるみたいですね。これ体力ってどうやって回復するんだろう。あ、トカゲ、トカゲレベル1じゃん。これレベルなのかな。元気な感じがする。体力回復してんのかな。体力ってどうやって回復するんだろう。トカゲどこ行った。あ、いた。あ、これも捕獲できるな。どうやって捕獲するんだろう。捕獲は、捕獲、掴む。あ、掴んだ。で、で、よいしょ。あ、投げた。あ、投げちゃったじゃん。ちょっと待ってよ。どこ行った？いた。どうやって捕獲するんだろう。なんかさっき、あの、女の子が、言ってたような気がしますけど。よいしょ。まあ、倒してるか。よいしょ。どっか行っちゃった。あ、いた。よし。どうせなら、捕獲してみたいな。どうやって捕獲せいのかな。さっきのログみたいなのってどうやって見るのかな。はい、どうやらですね、捕獲するためには専用の、武器というか、霊気が必要みたいですね。ちょっと今の状態だと、作成できなさそうなので、まあ、これイベント進めていくとなんかどっかで手に入れられたりするのかなっていう感じなので、今回はですね、この辺にして、また次回ですね、ちょっと、ストーリーとか進めていければなと思います。それでは、皆さんお疲れ様でした。さようなら。